を感動させて、去年の発表会よりいいダンスをして、来年の発表会にもつなげていきたいです。初の発表会で緊張するんですけど、このクラスで一番目立てるように初の発表会をぶちかまします。1年間で貯めてきた元気をぶちかまします。今まで練習してきた成果を発揮して大きく出ることを頑張りたいです。発表会を最高な思い出にしたいし、お客さんたちを楽しませれるように頑張って踊ります。今まで練習してきたことを活かして踊って、お客さん全員を感動させるような踊りをしたいです。真ん中に出て踊るときに表情を見えるように元気に踊りたいです。今まで練習してきたことを活かして頑張りたいです。前に出るときも笑顔で大きく頑張りたいです。発表会は初めてだけど、練習してきたから恥ずかしがらず元気に踊りたいです。初めての発表会だから全力で踊ってぶちかまします。しっかり音楽に合ったダンスをして2回目の発表会楽しんで踊りたいです。自信を持ってこの中で一番キラキラできるように頑張ります。この中で一番目立てるようにキレや強弱、笑顔をつけてお母さんやお父さんを笑わせたり笑顔にさせたいです。頑張ります。ダンス発表会でいい作品にして、先生たちはみんなに感動させたいです。今まで頑張ってきた成果を発表会でぶち込みます。かっこよく面白くお客さんを笑わせるようにぶち込みます。せっかく頑張ってきたからその成果を見せたい。発表会でみんなをぶちかましみます。初めての発表会だから今まで練習してきた成果をお客さんに見せたいです。ソロを元気よく踊りたいです。お客さんを笑顔にする踊りにしたいです。大勢の人の中でも大きく元気に練習した成果を出したいです。頑張ります。楽しく頑張ります。じゃあ頑張ってください。イエーイ。はい、どうぞ。家族みんなに見てもらいたいです。頑張ります。みんなに見てもらいます。お父さんお母さんにも頑張ります。見てもらいます。楽しみます。間違えないように頑張ります。ダンス頑張ります。頑張ります。みんなと離れたくないです。頑張ります。頑張ってください。みんなに見てもらえるようにはっきりと踊りたいです。今までの自分を超えられるようなダンスをしてお客さんを驚かせられるように頑張ります。初めての発表会だけど笑顔で楽しく踊れるように頑張りたいです。このクラスで一番目立てるように頑張りたいです。お客さんたちにこの水曜クラスが一番良かったって思われるように本気で踊ります。練習した成果を全部出し切ってダンスをぶちかまします。会場のみんなが笑顔になってしまうようなダンスを頑張ります。小学校生活最後のダンス発表会なので、今までの練習を出し切ってお客さんを楽しませるようなダンスをしたいです。去年の自分のダンスを超えてお客さんに楽しんでもらえるように頑張りたいです。発表会は初めてなので水曜クラスが一番いいと言われるように頑張りたいです。
初めての発表会は大きく元気よく踊れるように頑張ります。今まで頑張って練習してきたので本番では練習通りに頑張りたいです。お客さんに楽しさが伝わるようなダンスをしたいです。ミスしても諦めないで頑張れるようにしたいです。初めての発表会だけど間違えないで一生懸命頑張ります。このクラスで一番輝けるように頑張ります。このクラスで一番目立てるようにぶちかまします。初めての発表会だけど緊張しないように頑張ります。全力でみんなが見てる人が笑顔になるようなダンスをしたいです。初めてのダンスなのでみんなで力を合わせて頑張りたいです。お父さんお母さんが来るから笑顔いっぱい踊りたいです。帽子が取れるほど思いっきり踊りたいです。2回目なので前回よりもぶちかましていこうと思います。発表会は初めてなので細かなところも素早く元気よくダンスをぶちまかしたいです。最高なステージにしてみせます。頑張ってください。イエーイ。いやなんかもうもうもう頑張るぞ。いいね。このクラスで踊るのは最後なので本番でぶちかましたいと思います。これで発表会は最後だけど頑張ります。動きを大きくかっこよく踊れるように頑張ります。前は音でビビってたけど次こそは頑張ります。よっしゃ、はい、本番だから今までやったことを頑張りたいです。よし。表情をつけてパワフルに大きく踊ろうと思います。いやー、初めての発表会で緊張するけど楽しく踊っていきたいと思います。いやー、失敗せずに大きく踊りたいです。よっしゃ、親泣かせます。去年よりもレベルアップしたダンスとコーキキッズらしいかっこいいダンスでぶちかまします。よっしゃ、このクラスで一番目立てるようにみんなで練習してきた成果をぶちかますぞ。パワー。おいね。本番でぶちかまします。おいね。お父さんお母さんを感動させるように絶対頑張る。おいね。このクラスで一番大きく上手に踊れるように頑張りたいです。先輩としての頑張ります。頑張ります。2回目の発表会なので前よりかっこよく元気に踊りたいです。笑顔で元気いっぱい頑張ります。今年このクラス卒業するので大きく笑顔で頑張りたいです。あともうちょっとで発表会なので頑張ります。元気よく頑張ります。大きく踊れるように頑張ります。間違えないように頑張ります。目立つように頑張ります。土曜日の本番で土曜日のダンスを卒業するので大きく踊れるように頑張ります。かっこよく笑顔で踊れるように頑張ります。頑張ります。笑顔で踊れるように頑張ります。もう終わらない、頑張りたいです。初めての発表会頑張ります。頑張ります。かっこよく踊るので見てください。発表会頑張ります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 。はい、じゃあ頑張ってください。イエーイ、バイバイ。このクラスでの発表会は3回目なので今まで行って一番いいダンスをします。ダンス最後だけど楽しく全力で踊りたいです。3回目なんですけど発表会、練習をいっぱい頑張って間違わないように頑張りたいです。2回目だけどこれで頑張りを出し切りたいです。発表会で3回目なので
これ一番大きく踊りたいです。練習してきたことを出し切って踊りたいです。練習してきたことを生かして去年の発表会よりも大きく踊って元気に楽しく踊りたいです。歌って楽しく大きく踊りたいです。このクラスは初めてなので今まで練習してきたことを生かして本番全力で見ている人を笑顔にさせるように頑張ります。やってみよう元気はつらつ、できるかな？このメンバーでの発表会は初めてだけどたくさん発表会経験してきたので、一番のダンスを踊れるように頑張ります。一つ一つ丁寧に笑顔で踊れるように頑張ります。このクラスの中で一番大きく踊って会場を盛り上げます。かわいい。このクラスは初めてなので大きく笑顔で踊れるように頑張ります。このクラスの中で一番目立てるように全力で踊ります。これまでの練習を無駄にしないように誰よりもかっこよく踊ります。笑顔で綺麗にダンスを踊りたい。お客さんが楽しめるように全力で踊ります。今までの練習を生かして全力で踊りたいと思います。発表会が2回目なので1回目より大きく踊るようにしたいです。先生に教わったことを意識して全力で踊れるように頑張りたいです。練習で頑張ったので本番でもこの中で一番大きく踊りたいです。このクラスのみんなもあれお客さんにも楽しくなってもらうようなダンスになれるよう頑張ります。前の発表会よりも大きく踊りたいです。笑顔で大きく踊ります。2年生からやってきたこの入門クラスは最後の発表会になるので全力で楽しみます。見てね。今年で2回目の発表会になるので1回目よりももっとかましてなんか自分らしくダンスを終えるように頑張りたいと思います。見てください。はい、頑張ってください。頑張ってね。振りを間違えないように表情をつけて一番目立つように頑張ります。初めての発表会だけど緊張しないように頑張ります。初めての2クラスなので笑顔いっぱい頑張ります。大きく踊るの頑張ります。かっこかわいいダンスで頑張ります。お父さんお母さん見てね。表情もかわいいから自分がかわいいと思っていっぱい練習したことを考えて頑張ります。大きくかわいく踊れるように頑張ります。初めての発表会なので全力を生かして頑張ります。緊張すると思うけど可愛く大きく踊れるように頑張りたいと思います。初めての発表会なので全力を出してみんなのお手本になるように頑張ります。表情をつけて全力で踊って次の日筋肉痛になるように踊ります。パワー。このメンバーで踊るのは最後だけどこのクラスの中で一番目立てるように命かけてぶちかますぞ。おお。魂込めて頑張りパワー。発表会頑張ります。緊張しても完璧に踊れるように頑張ります。大きく踊れるように頑張ります。本番は練習の時より大きく踊れるように頑張ります。元気よく踊れるように頑張ります。間違えても踊りを止めず頑張ります。全力で頑張ります。家族が喜ぶように頑張ります。細かい動きのところを頑張ります。精一杯頑張ります。大きく踊れるように頑張ります。緊張するけど次大きく踊れるように頑張ります。元気に踊れるように頑張ります。大きく踊れるように頑張ります。初めての発表会だけど緊張せずに頑張って踊ります。初めての発表会だけど全力で頑張ります。
イエーイ、このクラスで一番目立ちたいです。全力で踊ります。メリハリをつけて踊れるように頑張ります。最後のダンスなので全力でぶちかましたいです。頑張ります。頑張ります。走馬灯を見るぐらいに頑張りたいです。全力で頑張ります。みんなでこのクラスと最後で踊るので全力でぶちかましますお、全力でぶちかまします。初めての発表会なので全力で踊りたいです。ママとパパにかっこいいところを見せたいです。みんなで最後に楽しく踊りたいです。一番目立てるように大きく踊ってみんなと楽しみます。このクラスで踊るのは最後なんで気合をいっぱい入れて頑張ります。初めての発表会頑張ります。初めてで緊張するけど本気で頑張りたいです。初めての発表会だけどなるべく間違えないで頑張りたいです。楽しく元気で踊りたいです。去年よりかっこよく踊れるように頑張ります。めちゃくちゃ本気で頑張ります。お客さんがびっくりするくらい本気で踊ります。気をつけるとこは気をつけます。最後の発表会なので全力で踊ります。はい、はい、みんな頑張ってください。イエーイ。オーケー。はい、お願いします。初めての発表会なので頑張ります。自分とお客さんが楽しめるような発表会にしたいです。ダンスを大きく頑張れる、ダンスを大きく踊れるように頑張りたいです。初めての発表会なので、思いっきり踊れるように頑張りたいです。大きく踊ることを意識して頑張りたいです。テキパキとメリハリのあるダンスを踊りたいです。最初で最後の歌先生のクラスの発表会なので少し緊張するけど大きくかっこよく踊れるように頑張ります。表情を乱れないようにずっと笑顔で頑張りたいです。歌先生に言われたことを覚えて本番でも言われたことを出し切りたいです。はい、みんな頑張ってね。精一杯頑張ります。みんなも元気にしたいです。元気く一番になります。ダンス頑張って踊ります。頑張ります。頑張ってデビュー曲で踊ります。初めての発表会なので頑張ります。最後まで楽しく踊ります。間違わないように踊ります。クラスで一番踊りますせーの。このクラスで一番になれるように頑張ります。かっこよく踊ります。一番目立つように踊ります。全力で頑張ります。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 はい、皆さん頑張ってください。はい。